ゴマギは、スイカズラカガマズミ族の落葉鉱木。別名、ゴマキ。新しい APG 植物分類体系では、ガマズミ族は、ニワトコ族とともに、スイカズラカから、連服草花に移されている。和名のゴマギは、小葉をもんだり、枝や葉を傷つけるとゴマに似た周期がすることで、ゴマ、ぼに由来する。種小名のシーボールディは、シーボルトへの懸命。日本固有種。 本州の主に、関東地方以西の太平洋側、四国、九州、沖縄に分布し、標高50から1300メートルの低地や、山地の落葉樹林内に生育し、湿った場所に多い。川沿いなどにも生える。落葉紅葉樹の小高木。樹高は2から5メートルになるが、大きいものは高さ7メートルに達する。幹の樹皮はカフハイ色で、皮目は少なく滑らか。 若い枝は緑色で白い毛が密に生え、後に緑色から淡灰色になる。古くなると縦に裂ける。枝を折るとゴマのような香りがするのが特徴的である。葉は耐性し、葉平は長さ5から20ミリメートルになり、多少毛が生え、上面に広い溝があり、ごく稀に卓葉がある。葉心は長さ5から15センチメートル幅2から9。 センチメートル、形は長大円型から等を欄形までに、頭皮新型で、先端は円筒、または A 頭で時に短いお嬢になり、寄部はくさび型から円形、円には A 巨子、または荒挙子があるが、寄部近くには巨子はない。葉の表面は、シワ状で光沢があり、暗緑色で毛がなく、裏面は単緑色で多少毛が生えるが後に、脈状と、 脈脇に毛が残る。側脈は6から1二ついあり、葉の円までほぼまっすぐに伸び、表面は凹み面に突き出る。下期は4月から6月。枝先に長さ4から7センチメートル、計6から14センチメートルになるピラミッド型の三胞花序をつけ、白色の多数の花を蜜につける。花序枝は普通耐性し、花序の軸とともに普通毛がある。額は、 長さ0.7から1ミリメートルの小さな肺状で、上部がわずかに5列する。下敢は、高槻状で上部が5進列して、平ら返して、計7から9ミリメートルになり、下敢列片は、長さ2から3.2ミリメートルの卵型、下敢頭部は、長さ約1.5ミリメートルと短い。湯水は5個あり、下敢から突き出て、鼻糸の長さ3から4ミリメートル、約は楕円で、 長さ1.3から1.5ミ、mm、リメートルになる。脂肪は長さ2.5から3ミリメートルになる超大円型で中等はほぼ無柄。柿は7月下旬から10月。果実は長さ8から10ミリメートルになる大円形の角化で最初赤くなり完全に熟すと黒くなる。中に種子1個が入る角は長さ7から8ミリメートル、厚さ約2.5ミ、mm、リメートルになる。 東乱楕大型で、核の腹足に縦に走る深い溝が1個ある。東芽は長大型で、蝶がは側面よりも大きい。東芽を包むガリンは4枚付き。内側の2枚は難毛があり、外側の2枚が早く落ちる。洋根の中にある遺憾タバコンは3個横に並ぶ。ありがとうございます。